甲府です。まずは右から左です。シュート打たれちゃいますよね。スリーポイントは 31.4% を今シーズンのロストワレンです。さあオブライオンからまた動きますね。川崎の中部公平来ているが、はい、パプスコットほぼ2枚来ているが逆に空いたオブライオンとのスリーポイント、はい、手渡しそしてパプスコットにまっすぐついていますが、中村公平オブライオンと先ほどスリーポイント今日2本目、こちらも精度が良さそうです。ついていますがリバウンド、あー、オブライオン取りました。まあ、ウィンブス選手、コーナースリーは少ないんですよね、そしてここはいいですね、後ろきます、はい、今早い展開黒いヘアバンド、サファディーカス、逆サイド、篠山、篠山と久和とこうダブルチェーンにしたんですが、ね、はい、トロスワレンにつないだ、はい、うまくゴーストスクリーンたばかりなんですので、まあ、連携プレーというのが山口さんどうかというのは少し気になりますけどね、まあ、なかなか難しいですよね、はい、中に送る、マスコーン、決めてきました。まあ、琉球戦、けが人いる中でもう一息まで行って自信になったという話もしています。大場選手も大場も激しく言っていますが、スイングシューゴールした、この高さです。鉄板というような感じです。6ポイント素晴らしいです。いやー力強いな、あれはやっぱり、スイングしていきました。ロスワレン、かわす、リクから振り切られます、うん、戻る前にまた速攻出る鶴巻、いや素晴らしい、あ最後交錯しています、大丈夫でしょうか。そして山口、もう止めることができるか、山口体を張っている、左に行って、いや勝負きました。そしてケネディ、ここはオブライアントが仕掛ける、おっと右のヘルプに来たんですが、最後外つなげ、そしてキャプテン素晴らしいとかラインを押し込んでいますが、どうでしょうか。鶴巻、鶴巻が中を見る、そしてオブライアントを使ってかわしてシュート、いいですね、はい、ペイントまで入りましたからね。キャリアハイです。オブライアント、あーしました、ね、またオブライアントに行くのか、フェイダウェイ、これも入る、素晴らしい、両チームともやっぱりペイントはから中に入ることができるか、うん、さあケネディがウィンブッシュ力でこじ開ける、5位にいった、入りましたね。です。さあ1分55秒、うちロスパレンが外に開く、ロールしますよ、はい、これ2ポイント、おお決めてきました。これで2ポイント、タップスコットに増した、オブライアント、ロスパレン中アタック、2ポイント狙いにいった、これが入る、すごい、ね、マスコも今日再三ついているんですが、あウィンブッシュのいやなんとか生かしたんですが、ここで茨城ボールになって試合終了、8対81、はい、